こんにちは、山口正人と申します。僕は現代アーティストとして絵や彫刻を作っているんですが、いろいろな活動であったりとか、考えていることとか興味のあることとかをちょっと発信していきたいと思うんですが、その中で著名じゃなくてもいいんですけども、アーティスト僕ではない人のアーティストの研究なんかもすることが結構好きでですね、今までいろんなアーティストを、自分なりに分析はしているんですけれども、そういったことを、この YouTube とかで、発信していけたらいいかな、僕自身の勉強のためにもなるかなということで、こういった番組を始めさせていただきます。でまずですね、一旦今回は研究ということで、もう検索しながらそれを編集して公開できたらいいなというスタイルでいきたいんですが、まず第1回目は、非常に大御所のアンディ・ウォーホルさんですね。でですね、アンディ・ウォーホル、僕が本当にアートを始めたきっかけでもあるんですが、そうですね、1990、僕が16歳の時なんですがに東京現代美術館で、展示がありまして、この展示にもうやられてしまいまして、アートを僕は始めました。1928年に生まれたポップアートの機種ですね。銀色のカツラをトレードマークとして、バンド、これはベルベットアンダーグラウンドですね。すごい長いミニマルな映画なんかも作っていましたと。で彼はですね、もともとはあれですよね、商業デザイナーだったわけですよね。デザイナー、イラストの、これでも結構成功していて、で商業デザイナーをしていたところから、ファインアートの世界に移っていったと。で、当時ですね、リキテンシュタインですよね。だから実はそのポップアートというとアンディ・ウォーホルが、メジャーなんですけれども、このロイ・リキテンシュタインさんのポップイラストレーションか、実はこっちの方が先にあったわけですね。でその後、キャンベルスープ、有名なキャンベルスープの缶であったりとか、ドルの紙幣をモチーフにした作品を作っていったということですね。で特徴的なのはこのシルクスクリーンを使って、絵画を描くと。当時これでも実はどっちが先だったかちょっと確認必要なんですが、リキテンシュタインもシルクスクリーンを使った作品を作っていたので、ちょっとどっちが先かちょっとあれなんですが、当然絵というのは絵筆で描くのが当然、ジャクソン・ポロックがドリップしたりとか、いろんな、コラージュなんかもあったりする以前にあるんですが、とはいえシルクスクリーンという非常に工業的な手段を使って絵を描くと、そういう新しいチャレンジをしたことが彼の作品の大きな特徴になっていると思いますと。でその中でも彼は絵を描くことだけではなくて、ファクトリーという、彼のスタジオなんですけれども、そのスタジオの中にさまざまなアンダーグラウンドなアーティストであったりミュージシャンであったり、モデルか、そういう人たちが集まる、一つのコミュニティのようなものを作ったりとかですね、あとはこういう有名ですね、ベルベットアンダーグラウンドというバンドのプロデュースを行うと。雑誌を、メディアですよね、メディアを作って、そのメディアを通じてそのセレブとつながりをネットワーキングをして、セレブ自体を作品のモデルにしたりだとか、クライアントにしたりだとか、そういう本当にただ絵を作るだけではなく、それにの取り巻く、ある種のプラットフォーム全体を作るっていうことで、彼の活動しかり彼のアートのパフォーマンスっていうのを表現していったというのが、彼の特徴ですね。でアンディ・ウォーホルが
なぜすごいかっていうところがちょっと僕いまいち特に日本のアートファンであったりとか一般的にちょっとアートが興味がある人に伝わっていない部分があるんじゃないかなというふうに感じておりまして、その辺をちょっと説明していけたらいいかなというふうに思います。でですね、まずこのアンディ・ウォーホルの作品の特徴というのは、こういうマリリン・モンローであったりとか、このキャンベルですよね、キャンベルスープ、あと毛沢東とか、マイケル・ジャクソン、あとこのバナナ、これちょっと違いますけどアレンジしたんですけどバナナこうであったり、この花ですよねであったりとか、いろいろポップな、画風ですね。ポップな画風、それ自体もすごい素晴らしい美術表現ではあるのですが、この見た目の分かりやすさがゆえに彼のそのアートにおけるそのイノベーティブな部分っていうのが分かりづらくなってるというか、違って解釈されている部分があるんじゃないかなというふうに僕はちょっと感じています。でですね、それを理解するためにはそのアートにおけるモチーフの変化っていうのをまず理解していかないといけないわけですね。結論から言うと、そのアンディ・ウォーホルがすごいところというか、ポップアートの本質というのはポピュラリティという、社会全体における現象をアートとして捉えたっていうそのモチーフ自体がすごく社会通念的なものをアートに昇華させたというところが彼の画期的な部分だと僕は捉えていますと。アートのモチーフというと、言うてもこういう、有名なモナリザですね。簡単に言うと、これは人物画なんですけれども、例えばルノワール、これは印象派の画家ですね。印象派の画家というのはこの何ですかね、非常に主観的な見え方で人物を描くというようなことで画期的だったわけなんですけれども、その後、ピカソは、こういうふうに人の顔の造形自体をぐちゃぐちゃにすることではあるんですけど、これもあくまで絵画表現の変化なんですね。あくまで人物を描いていると。なので、その美術の表現というか美術のモチーフになるものというのは基本的には人物か生物かあと風景の基本その3択だったわけですよね。でそこからですね、そのモチーフ自体が変化していくという流れがその西洋美術にあったわけですね。一番そのきっかけになったのがこのシュルレアリスムなんじゃないかなと思うんですが、その精神的な、頭の中にある風、ダリとかはちょっとシュルレアリストから除外されてしまうっていうのがあるんですけれども、こういうよくわからない抽象的な世界ですね、精神世界みたいなものを描くということで、その美術表現のモチーフになるものが徐々に抽象化されていくという傾向が生まれてきましたと。ダダとかになるとちょっとなんか違うのがいるんですが、ダダとかだとなんかデザイン的なエッセンスなんかも入ってきますよね。一番究極的なのは、これはまたちょっと別途テーマをつけてやりたいんですが、マルセル・デュシャン、便器をただ既製品を置いたりとかっていうところですね。有名な人ですとこのモンドリアンっていう人ですね。でモンドリアンはそうですね、ピカソとかブラックとかのキュビズムに影響されながら、要はその絵のモチーフとしてただのこういう構造ですね
色彩コンポジションというタイトルがついてますね。この名の通り赤と青と黄色のコンポジション、つまりこの絵の構成、色彩構成自体が絵のモチーフになるという、そういう表現をしたわけですね。でその後ですかね、アンディ・ウォーホルがポップアートのその前の一段階前の重要人物だと僕が見ているのがジャスパー・ジョーンズですね。ジャスパー・ジョーンズ、はい、このジャスパー・ジョーンズさんというのが非常に画期的な表現をしてまして、1930年からか、彼が画期的だったところはこれターゲットっていう作品なんですけれども、いわゆるダーツじゃないか、弓でこうバーンってやるやつのターゲット自体をアートのモチーフにしたりだとか、あと有名なのはこの国旗ですね。このアメリカの国旗を描くと。で究極的にはちょっとこれ分かりづらいんですけど、これ数字になっていて、数字ですね。数字自体をモチーフにすると。結構数字が好きで、僕もすごく好きなんですけど、ナンバーズ、数字をモチーフにした作品というのを結構たくさん作ってまして、これ数字ですね。はい。で僕はこのジャスパー・ジョーンズのこのナンバーズであったりターゲットであったりアメリカのフラッグであったりとか、そういう作品自体をそのアート化したっていうのはすごく意味が強いと思っていまして、それまではあくまで人であったりとか、人の精神であったりとか、それを抽象化したものであったりとか、あくまでその、自然であったり人間の中にあるものを描くという、そういう流れだったんですけれども、この数字とか、ターゲットであったり旗であったりとかっていうのは記号のようなもの、グラフィックデザイナー的に言うとアイコンのようなもの、アイコンのようなものがアートのモチーフになるんだぞっていうことをこのジャスパー・ジョーンズがやったわけですね。本来その記号というのはその何かを伝達するための機能的なものなんですが、その機能的なものの機能を全く使わずに、それが純粋な、例えばその花であったり風景であったり自然にあるようなもの、機能が全くないもの、ただその目に映るモチーフとして捉えて、その記号をアートのモチーフに昇華させたというところが画期的だったわけです。という流れでですね、そのアートのモチーフというのが徐々に変化していっているわけですね。でその流れの中でそのアンディ・ウォーホルは、ポピュラリティのある現象であったり、その現象に対するモチーフというものを絵にしたわけですよ。はい。マリリン・モンロー、これも確かに人物画といえば人物画なんですけれども、そのマリリン・モンローっていうその社会現象自体をモチーフに切り替えてしまった。同じようにこのキャンベルスープっていう、もうスーパーにものすごく信頼されている、連続性のある、ポップイメージっていうものを絵のモチーフに置き換えてしまったというところが、これドルとかもそうですね。ドルというその、貨幣の一つの単位である記号自体にそこをアートのモチーフにしたというところが画期的なんじゃないかなというふうに見ております。はい。なので村上隆さんがの作品とかも同じような部分があるんですが、これも例えばこういうお花であったりとか、ここキャラクターですよね。こういったものを例えばこんなキャラ別に日本にもいっぱいあるしみたいな、俺でも描けるしとかっていう見方をすると、この村上隆さんのアートの本質っていうのはなかなか理解しづらいわけですね。村上隆さんはこういった
キャラクター自体っていうのがアートのモチーフになっていくぞ、それがすごく日本的なもの、アニメとかっていうところがルーツになっていると。そういったモチーフ自体が実は今の時代のアートなんだよってことを提示しているところにすごく意味があるわけでですね、その見た目の印象だけですげえすごいとかすごくないとかっていうのは、それはそれで大事なんですが、そこが必ずしも本質ではないということですね。でですね、そのアンディ・ウォーホル、確かに今お話ししたような非常に、これも、僕が分析した視点だと今お話ししたようなアンディ・ウォーホルは社会通念自体をモチーフにしたからすごいってことなんですが、それもちょっとそこまで考えてたのかどうかっていう問題とか議論もあったりはするんですが、とにかく結果的にそのアンディ・ウォーホルがその美術史に与えた影響というのは、結果的にはすごく大きなものであるということは事実ですね。で、以降そのアンディ・ウォーホルを、実質的に、例えばジェフ・クーンズの作品が先日100億を超えるという落札価格100億を超えるという事態にはなったんですが、アンディ・ウォーホルをマルセル・デュシャン以降本当に超えられたアーティストがいないかもしれないというぐらいその美術の歴史に大きな影響を与えた人物ですね。はい。でそんなアンディ・ウォーホルなんですが、もちろんそういうすごい表現はしているものの、彼自身のあるスキャンダラスな部分とか変質的な部分っていうのも非常に特徴的であってですね、一番有名なお話で言うと、これ確か自分の映画に出てくれたモデルの人がアンディ・ウォーホルを銃で銃撃するという事件が起きたわけです。これはアイショット・アンディ・ウォーホルっていう映画にもなっているんですけれども、なんで撃ったのかちょっと僕もよく分かっていないんですが、なぜかそのアンディ・ウォーホルに対する像がすごく上がって、このソラナスさんっていう人がアンディ・ウォーホルは私の人生をコントロールしすぎたということで、撃ってしまったりだとか、あと有名なのはこのパーティーですよね。スタジア54だと思うんですけども、パーティーをやりまくったと。とにかく初めにお話ししたような、ただ絵を描くだけではなくて、その業界全体をコントロールして自分のその絵を描くという、彼の言葉を借りると、ビジネスに全てが循環するようなモデルを作っていったわけですね。ただここにも書いてあるんですが、この観察することを目的という、僕のある知り合いのずっとニューヨークに住んでいた僕より年上の方なんですけれども、当時アンディ・ウォーホルのパーティーに行ったことがあるという方がいまして、すごいらしいんですよね。とにかく取り巻きがいるらしいんですけれども、ずっとそのビデオカメラを、持っていてですね、もうとにかくひたすら周りにいる人たちの撮影し続けたというぐらい、ちょっと気が狂ったぐらい記録フェチという、そういう一面もあったわけですよね。当然戦略的にすごいことをやっている部分もあるんですけれども、やっぱ彼自身の持つちょっと異常な変質的な部分っていうのはアンディ・ウォーホルをやっぱここまで有名にさせた理由なんじゃないかなというふうに考えております。ちょっとかなりババッとで駆け足でもうちょっと細かい話ができたらいいと思ったんですけれども、一旦ちょっと初めはこんな形でできればなというところです。
ですね。アンディ・ウォーホルはちょっとあまりにも大きな存在なので、また今後どこかでお話しできればいいかなと思うんですが、ちょっと今日お話ししたようにアンディ・ウォーホルの凄さを実感するためには前後とか前かその前のアートの歴史とか発明を知っておかないと、なぜその瞬間にそれがすごかったのかというのを理解するのは結構難しいわけですね。なのでなのでってわけではないんですけれども、そうですね、次回以降ちょっと今すでに例えばジャスパー・ジョーンズとかモンドリアン、あとシュルレアリスムでいうと、アンドレ・ブルトンっていう人がいたりとか、ピカビアっていう人がいたりとか、あとはマレセル・デュシャンであったりとか、あとジェフ・クーンズ、その後はジェフ・クーンズですねとか、すでにもうこのアンディ・ウォーホルを説明するのに最低限必要な人物でも相当な人間が出てきてしまうわけですね。でちょっと僕自身ちょっと勉強不足な部分がいろいろあるので、そのあたりを今後僕自身学びながら解説していけたらいいかなと思っております。てな感じでよろしくお願いします。ありがとうございました。